超簡単でお店の味、本格無水キーマカレーレシピ。今日は水を一切使わない素材の旨味が濃縮された本格キーマカレーレシピ。野菜も大量に入ってるからダイエット中にもめちゃくちゃおすすめ。まずはナスを小さくカットして、玉ねぎはみじん切りにしていきます。パプリカとピーマンは種と内側についている綿を取り除いて1センチ角の大きさにカットしていきます。個人的にはパプリカとピーマンは外せないけど、苦手な人は人参とかしめじとか入れてもめちゃくちゃ美味しいのでおすすめでございます。フライパンまたはお鍋を用意してトマト缶を1缶入れて、そこにカットした野菜を全部放り込んでいきます。そこにさらにひき肉も加えて、バーモンドカレーの粉タイプのやつを3袋、ニンニクと生姜をすりおろして、ウスターソースを大さじ2杯加えて中火にかけたら、蓋をして10分ほど火を通します。10分経ったらこんな感じ。めちゃくちゃ水分出てきます。あとは焦げないように混ぜながら5分くらい煮詰めていきます。お皿に盛り付けて卵黄をのせて、お好みでタバスコと粉チーズをかけたら出来上がり。ぜひ作ってみて。